入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます受験トーク。それでは始めていきましょう。学びズムの今井です。学びズムの矢沢です。こんにちは。さあ本日はですね、後期受験者のマインドセットということをテーマに話していきたいと思います。はい。まあいよいよね、もうすぐ後期入試、まあ最後の入試ですよねが始まるというふうなところで、まあどういうふうな心持ちで、どんなふうな意識で臨まないといけないのかっていうことをね、僕と矢沢先生から話していきたいというふうに思います。はい。じゃあまず僕から行かしてもらうとですね、まあまずそのマインドセットやから、まあ気持ち的な意識的なところでいくと、前期落ちたから後期もあかんのちゃうかなみたいに、その前期入試のことを引きずってね、あれこれ考えるのは絶対にやめましょう。前期ダメだった、だから後期も良くないんじゃないかっていうことを想像してしまう気持ちはすごくわかるんですよ。まあ今まで見てきた生徒もそうだし、まあそういうふうに言った子は別にもちろんおるからさ、たくさん。でもそれを覚悟して、あ、でもまだ自分はこの大学を捨てきれない、自分は大学生になりたいっていうふうな気持ちを前期落ちた時に思ったから、今はこの後期入試に挑んでるわけで、その気持ちをないがしろにするような、その時の自分の決断がなんかあたかも間違いやったかのような気持ちの持ちようで、試験に挑むのは絶対にやめてほしい。だからこういうことをね、後期受験者のマインドセットっていうふうなところでいつも言うのは、もう前期入試やと思って受けなさいと。確かにあとはないけど、前期入試と同じ気持ち、それまで準備してきた自分の努力がこういうことをしてきたからいけるっていう風に自信を持ったりだとか、前期を落ちてからこういう風にやったらいけるみたいな風に今まで考えてきて、せっせと勉強みんな頑張ってきたわけやんか、うん、でそれが結果出たら嬉しいし、出なかったらまた前向いて頑張っていかないといけないよねっていう日々が始まるだけなんで、うん、まあそのやっぱり前期のことを引きずるっていう、前期のことを考えるのは絶対にやめてほしいかなというふうに思います。で僕がこの前期のことを考えるなって言ってるのは、ネガティブに考えないでねっていう話なんですよ。逆にポジティブに前期のことを思い返すことは非常に重要で、どういうことかって言ったら、例えば過去問をやってる時と前期入試の時とで、自分は今までこれができていた、過去問ではこういうことができていたのに、急に本番になったらこういうことができなくなっていたっていうのをちゃんと分析していて、だから次の後期入試の時はこういう風な順番で絶対に解くとか、なんか変に二択で迷ったらもうこっちかなと思う方にすぐチェックするとか、もう一問に何分以上かけないとかっていう風な前期の反省を生かして、こうしたら後期入試同じ失敗は繰り返さないでいけるっていう風なポジティブな目線で前期入試を振り返ることは非常に重要なことだと思うので、まあもう本当にね、すぐそこまで後期入試の当日がね迫ってきてるので、必ずそういうポジティブな反省はする、だけどネガティブな受け止め方は絶対にしないこと、これを約束してほしいなというふうに思います、うん、はい、僕からは以上です。現役生向け春季特別講習浪人生キャンペーン実施中、詳細は LINE のこちらのボタンをクリック。ここまでやってきたのってもうめっちゃ大変やったと思うねんな、うん、多分試験が2月がメインで次第やった、うん、はい、で1月末ぐらいが一番そのメンタル的にこう崩れやすいというか、もう直前、もうほんまに勝負がかかった2月の直前っていうのがもう一番なしんどいと思ってたら、いざ後期に行くってなったら、その発表あってからこの後期までの実際2週間ぐらいが多分一番辛いというか、まあうちでもいるやん、一定数毎年やっぱり後期まで行く子がいるんですよね。うん、でその子たちって言うたらもう本来1月前の1月とかやったらさ、直前期やったらさ、もう自習室もパンパンになって、うん、みんなうわーって勉強してる中やのに、もう受かった子は自習室に来ておらず、はい、もう閑古鳥が鳴いてるような、う、ね、めっちゃ自習室もガラガラになってる状態で受験生が勉強するという何とも言えない背中、ほんま頑張ってほしいなってやっぱ毎年な見ながら思ってます。だからぜひ結果が出ることを祈ってるということをまず伝えさせていただいた上で、一つもう本当に直前なんで、この心意気でっていうのを伝えるとすれば、受かるって思うことです。めっちゃシンプルやけど、うん、落ちたくないじゃなくて、受かるって思うことってめっちゃむずいんですよ実は。もうね、この前ちょうど新高3生と話して、ああまだ全然受験生ちゃうなって思った話なんですけど、ここの大学行けたらいいと思ってるんですよねみたいなでもズバッて言いました、絶対無理だからって言って、そんな気持ちじゃ、うん、行きたいとかないからっていう、その行きたいとかそんな甘い気持ちでやってるやつで受かるんやったらみんな受かるから、結果出さなあかん時って受かりたいとか落ちたくないとかそんなんじゃなくて、受かるって決めてるやつだけしか受からないから、うん、だから
受かった後の自分を想像して、それに違わない生活を送りなさい、今から1年間もうないからって言ったんですよ。それが僕にとっては新高3生に向けて今やってあげれる、まあ、最大限の言葉かな。もっと厳しいことも言おうと思って言えたけど、うん、っていうのかなと思って、なんでその話をしたかって言ったら、この直前期ね、その1年前にねそれ言われたら、ああって多分ね、進行させ、うん、響いてたと思うんですけど、とはいえ今の後期向けてるその子ってやっぱすごいナーバスになってて、いやほんま大丈夫かな、いけるかなみたいな風に思ってると思うんですけど、その気迫はやめましょう。受かります、はい、これまでやってきた、こんだけ私僕はやってきたんだから、受かるに値する人間だ、だから絶対に受かる、という心持ちで本番挑んでほしいなと思います。頑張ってください、ぜひ。はい、それではこの動画はここまでにしたいと思います。最後まで頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。いってらっしゃい。動画を見てくれてありがとう。現在マナビズムでは現役生向け春季特別講習と浪人生キャンペーンを行っています。詳細は概要欄をご確認ください。